ここだけの話があるんだ。あんまり聞かれるわけにはいかないから、もうちょい近づいて。わかったわ。な、すげえ重要だろ。なんで。あれ、あんた熱でもあるんじゃないか。いつもより体温高いぞ。それにしてもあんたの内側、いい味がするな。違うところも舐めさせてよ。バカ、こんな風にからかうなんて。私、嫌われてるのよね。前からそう言ってるだろ。じゃあどうして助けてくれたり、こんないたずらしたりするの？あんたを助けた記憶はないけど、これいたずらじゃないし、万が一あんたを助けることがあったとしても、それは俺のためであって、あんたのためじゃない。どうして私を助けるのが地域のためになるのよ。雑音でも突然なくなると気になるもんだろ。意味がわからない。あんたの愚痴に耳が慣れちまったから、聞かないと一日が終わった気にならなくてね。だから、責任取れよ。私が嫌いなのに聞きたいの？そう。本当は好きになってくれたんでしょ？嫌いだよ。あんたは俺の心を壊すから。
けないいけない、しっかりしないと。おはようございます。今日も一日よろしくお願いします。知っています。ここで待たせていただいても？わけでは。それは、そのここで人を待っていまして。ミネ、オルテ大臣。先に歩いて行くな。おはようございます、オルテ大臣。ねえ、おはようございます。会えるのをお待ちしておりました。お時間はありますでしょうか？お願いします。
いいね。ありがとうございます。いえ、これは地毛で。ありがとうございます。確かにこの地では珍しい色合いの髪だな。これは大臣としての相談ではないが、妻はどうやらあなたの髪を欲しがっているようだ。はい。髪は女性の美しさの象徴だ。故に常ならば咎めるのだが、一つ提案がある。提案？私の可愛い妻のためにその髪をくれたら話を聞いてやってもいい。無理ならここにはもう二度と。そのお言葉に二言はありませんね。は？
さあ、約束を果たしてください、大臣。若い女がどう見られるのか分かっているのか。長い髪が美人の証であるのは存じています。信じられんな。ここまでするか。いいえ、奥様が私の髪を望んでくださったから道が開けたのです。後悔など微塵もありません。ミネ、受け取ってやりなさい。疲れが溜まってたんだろう。泣くのは早いだろう。でも、
さっきオルテ大臣がノール様のところに誓約書を持ってきたらしいぜ。ああ、オルテ大臣が。そうそう、オルテ大臣が直々に。具合悪いんだから叫ぶなよ。だって、それ本当なの？あんたに嘘ついて遊ぶほど暇じゃない。どうして？さあ、誰かさんの馬鹿正直すぎる突進に疲れたんじゃないか。